よう。今確認できている真相はこれだけだ。深追いは禁物だ。危険を。張り切っていこうぜ。ロストか。近い。備えあればってな。使えそうか。こいつできるな。悪い、すぐ行く。上場ってとこか。使えるもんはいただいとかないとな。備えあればってな。でやるか。
俺は。さて、中身は何だ？納得いくまで準備しな。いつでもどうぞ。一旦引くのもあり。お目覚めか。ちっ、ロストがいるな。いつでもどうぞ。使えそうか？ま、こんなもんだろう。備えあればってな。
し、一丁上がりだな。いつでもどうぞ。いただいとかないとな。先行くか。どっち行くかは任せる。Thank you.
でもどうぞ。扉の先に何が待ち何だ、自信満々備えあれ。よう、何事も。どの武器を強化したい？どの吸血ガスを？何か売ってく？どうして？デイビスの婚約者、なかなか見つからないもんだね。すまないな。お前たちにも付き合わせてしまって。もう謝ってばっかり。クイーンが消滅して真相の調査で出回ることが多くなったからさ、ついでだよついで。けどよ、これだけ探しても手がかり一つないってことは、もしかしたらもう。ちょっと不吉なこと言わないでよ。
保護シェルターの方にも連絡してみたけど、該当者は見当たらないって。そうか。もう諦めるべきタイミングなのか。ねえデイビス、昔のことは忘れて、私と歩いていくことはできないかな。ナオミ、すまん。今はそうだよね、何言ってるんだろう私。ごめん、忘れて。ごめん、私だけ今日は別行動になる。血類を隠し持ってるレブナントがいるって報告があって、そっちの調査に行くことになったんだ。気をつけて行ってこいよ。飢えた連中はいつ噛みついてくるかわからんからな。こっちのことは気にするな。無事に帰ってこいよ。うん、それじゃあね。婚約者を探すことばかりに気を取られて、あの時は他に考えを回す余裕もなかった。ああ、クイーン討伐戦の時からずっと一緒でな。頼りになる仲間だった。ナオミの言葉は忘れてしまっていた。情けない話さ。レブナントとして生きていくってのは残酷なもんだな。大抵のものなら何でも揃ってるよ。また来な。よう。それば男たちの熱い友情とド派手なバトル、小さい頃はよく、またいつか見てみたいな。それじゃあ。よし、行くか。ニコラ、なぜ、安心しろ、一月で終わらせる。待って、ニコラ！今のは、おい、急ごうぜ。お、使えそうか。
あの燃えてるのは。この野郎！クソ！どこに行きやがった？この灰は、あの子の。何か来る。大丈夫か？準備不足か。